皆さんおはようございます。フリーザですよ。美味しいコーヒー入れてください、フリーザ様。してください、皆さん。あれが面白かったな、朝。美味しいコーヒーですよ。でもすぐそこに行ったらゲートブリストなんだけど、普通に都会のビルとか普通に見えるじゃないですか。欲しいもの、欲しい風景とキャンプ場があるし。今ね。まず近いのが日本。帰りの渋滞とかも一切気にしなくていいから。で、設備も結構いいし。いいですよね。こうやって持たれへん。美味しそうなコーヒーですね。本当ですね、ドドリアさん。この青空。横では一生懸命ブログを書いてるブロッケンジュニア。時間が今日たっぷりあります。今日も楽しんでいきましょお願いしまう。あ、普通なんだそこは。
撤収って感じでいいじゃん。はい、ただいまの時刻16時です。撤収完了です。若洲公園キャンプ場焚き火クラブ2019 2days、キャンプしました。最高の2日間でした。天候にも恵まれ最高でした。お疲れ様でした。はい。